どうもハンサムクロージです。今日はですねサンクスのスイーツ食べます。サンクススイーツ美味しいですよ。セリエドルチェね、昔から僕好きですから。あのプリン一番最初にあのコンビニのプリンで美味しいなと思ったのはあれですよね。ということで、今日はですねこの山田優さん監修スイーツが3つ今発売されてるのでそれを買ってきました。あと2つくらい発売されるみたいですけど、先に発売された3つをね食べたいと思います。沖縄にちなんだ食材を使ったスイーツです。ということで、じゃん、紅芋の濃厚チーズタルト2層仕立て。これもサンクスでも大人気だったチーズタルトの紅芋バージョンですね。そしてショコラフィナンシェ、これすっごい美味しそう。宮古島で作られた雪塩を隠し味に使用したショコラフィナンシェです。これ食べたい、早く食べたい。フィナンシェ大好き。16国のミルクティードーナツ、プチプチとした食感が楽しいミルクティー風味のドーナツです。これなんだろう、これどこの沖縄なんだろう、まあ、なんか沖縄なんでしょうねということで一個ずつ食べていきましょう。まずはこの16国のミルクティードーナツから食べましょうか。割ってみましょうね。こんな感じ。これ多分紅茶の茶葉ですよね、この黒いのは。香りも確かに紅茶の香り、まあでもミルクティーか、ミルクティーっぽい匂いします。いただきます。あ、優しい味。なんか食感としてつぶつぶした食感がありますね。ごちそうさまでした。美味しかったです。まあ7ハンサムです。なんかすごい味は良いんですけど、この食感あんまり僕好きじゃないですねつぶつぶしたことは結構ね油ぎっしりです。カラッとしててくれたらなと思うところありましたけど、でも美味しかった、うん、味はいいです、すごく。さすが山田さん。次フィナンシェ。フィナンシェはね美味しいからね。こんな感じ。ショコラフィナンシェっていうだけでもう超美味しそうだから、ちょっと割ってみましょう。はい、こんな感じ。ショコラ臭がすごい、ショコラってますね、だいぶ。これ絶対うまいわ。いただきます。うん、うん、これうまい。フィナンシェ美味しいです。キューハザー、宮古島のなんか塩が使われてるってことでどうなのかなと思ったら、まあ、ちゃんと塩の味しましたね。その塩がこう甘みをギュッと締めてて上品なお味でした。しかもこう味を締める程度のちょうどいい塩分のおかげでこれ何個でも食べれるなっていう感じがしますね。これは10個いけますね。これはポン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 いっぱい食べれる。これ全然ショコラもねしつこくないっていうか、むしろその塩分のおかげですっきり食べれるみたいなとこあるんでしょうね。うん、いいですね。次、お待ちかねの限定紅芋の濃厚チーズタルト2層仕立て。これなくなり次第終了です。なんてこった、ちょっとボロってなってる。なんてこった、結構慎重に持って帰ってきたもん。まあいいけどね、味は変わんないし。さあ皆さんにこうちゃんとした正しい姿見せれないっていうのも悔しいので、もういい匂い。とりあえず割ってみましょうね。いいですね。あんまりチーズの香りっていうかバターの香りとお芋の香りも結構強い、スイートポテトみたいな香りです。いただきます。うんうんうん、うまい。うん、ほんとスイートポテトだ。すっごい美味しいな。とろっとしてて、うん、美味しい。ごちそうさまでした。これ9ハンサム。すごいもう濃厚なあのさつまいも、紅芋の味がガッとくるのと、もう香りもいいですし、スイートポテトのような、それでいて焼き芋のようなあの自然な甘さと、後から追いかけてくるように、ね、芋の香りとか味がグワッとくる感じがすごいいいですね。ただあんまりチーズ感がなかった。これ一応チーズって書いてるね、チーズタルトって書いてるんだけど、そこまでチーズ感がなくて、もっとチーズをが強かったら10ハンサムでしたね。でも美味しい。はい、というわけで今日食べた中でどれが僕一番好きかっていうとね、もちろん紅芋のチーズタルトも美味しかったんですけど、やっぱりねショコラフィナンシェですね。これ
うまい、すごいショコラうまい。これショコラチーズタルトとかだったら普通にチーズタルト1位だったな。だってチョコ美味しいし。このベニーモタルトはなくなり次第終了なので、気になる方はサンクスに急いでください。またね、7月6日にも確かね、山田優監修のスイーツ、今度は冷たい系のケーキっぽいやつがね出るみたいなんで、それも楽しみですね以上、ハンサムクローズでした。バイバイ。